長いですよね。ね、走ってましたね。本当頑張ってました。最後に、はい、なんかメンタルの面で、すごく大変な思いしたこととかってありますか？もちろん親になっただけですごい大変なんだけど、その上でさらに何か、先ほどもね、いろいろお話はしてくださってたんですけど、なんかその気持ちを前向きに保つっていうところで、そのさっきもねお話ししてくださったんですけど、なんだろう、私60歳になってから発症したんですけど、なんか健康なままこのまま老後を迎えて亡くなるっていう人生ってあんまりないと思うんですね。だから、私にはこれが来たんだって思って割と淡々と受け止めたので、心が辛かったとかそういうのは全然ないんですね。すごいですね。まだ若い人とまた違うと思うんですよ、子供が小さかったりかなかったりすると。でも子供も社会人になって、自分ももういい年になっていて、で私はこれだったんだなって思ったら、もう本当にそんなに辛くはなかったですね。なんですね。さっき何の話してたんでしたっけ、悪いって思うんじゃなくて、それはそのそれがあることによっていいことがその後、考え方の違いなんですけど、何でも悪いことだと捉えないで、なんて言ったらいいのかしら、考え方の違い、私の自転車の話からしましたっけ、自転車で転んで歯を折ってしまって、その癌になる前に、でそれはすごくアンラッキーなんですけど、それで歯医者さんに行って歯を全部治してから癌が見つかって抗がん剤になったので、その抗がん剤やる前に歯科に行って全部治してきなさいっていう手間が省けたっていうか、なんか転んで怪我したのはちょっときつかったけど、よかったかなって思ったっていう話。後から考えたら、良かったのかなって思うことってありますよね。大丈夫。胆のうのね、検査をしたら偶然見つかったとか、そうなんですよね。歯科で見つかったんですか？歯科で治療して、そうじゃなくて、歯科では見つからなかったんですけど、そう、転んで歯を折ったことで、歯を全部治すきっかけになったっていうことで、そうでもないと歯医者さんに行かなかった。私も本当胆のうにポリープがなければ、また1年後だったんですね。はい、そうなった時に怖いです。今と同じ状態ではいられてないなって正直にちょっと思ってしまいました。私の場合は気合値もちょっと高くて、ちょっと本当にもう胆のう様々でした。胆のう様々ってその時は呼んだんですけど、本当にその時うなぎを食べに行って、とっても美味しいうなぎ屋さんに連れて行ってもいただいて、食べたら代わりすごく具合が悪くなっちゃった。それで病院に行ったんです。だから、はい、それで、あなたには胆のうにポリープちょっとあるから、それがおかしいね、伸びてる1センチ大きくなってるよって言われて、これおかしいからって言われて調べに行って乳がんだったので、本当に胆のう様々で、胆のう様が教えてくれなかったら私はちょっとその前のうなぎが良かった。そうなんです、うなぎ様本当ありがとうございます。なんかそういうきっかけみたいなのってありますよね。そうですよね。何か私も乳首が産んでなければ検査に行かなかったので、っていうのもありますよね。そうですよね。なんかほら、何でもこう悪い方に悪い方に考えちゃうと、生きていけないじゃないですか。もう辛いですよね。乳がんになっただけで辛すぎるのに、だからそのなんかこう発想をちょっと変えてみるだけで、だいぶ気持ちの持ち方って違いますよね。そうですね。思います。
じゃないとね、なんか毎日生きていけないかですよね。辛すぎますよね。生かされてるって本当はありがたいことですね、うん、と思いました。生きてるって素晴らしいことなんだなと思って、病気になっても私こうやってね元気でやれるっていうのは、ね、本当にありがたいことですよね、うん、むしろその病気になる前の頃の、うんうん、まあ、心の話ですけど、うん、その頃の心の状態と、うん、今病気になっていろんな治療を受けて今現在の心の在り方っていうのが、うん、むしろ健全になったというか、そうかもしれないですね、まあ、強くなったっていうお話もあったんですけど、うん、そのいろんな考え方も変わったりとか、うん、まあ、がんにはなったけれども、うん、でも健康になったというか、はい、気持ちの面で、ですよね、うんうん、もっともっと健康になってるのかもしれないですよね、うんうんうん、昔より前にがんになる前より、うんうん、もっともっと健康に私はなってるような気がします、うん、いろんなことを、うんうん、私もそう思うんですよね、もちろんその、ね、治療とかで本当に大変な副作用を経験したりとか、はい、うん、いろいろあったんですが、うん、本当ですよね、泣いたこともありましたよね、うん、もう辛くて泣いたり、うん、本当になんか怒りっぽくなっちゃった自分もいたり、うん、いろんなことがあったけれども、それをでも全て乗り越えて、うん、ここまでね来て髪もこんなに伸びて、うん、なんか本当に癌になって得たものってたくさんありますよね。すごくありますよね、うん、あとそのなんていうかな、会う人、はい、お付き合いですね、男女じゃなくてその、まあ、女性同士とか の、うんうん、あのご友人、うん、もうだいぶその変化が多分あったかなと思うんですけど、もしくはそのすごく昔の友人にまた再会するとか、うんうん、私はそうなんですけど、うん、そのがんをきっかけに、うん、すごく昔 の、 あの仲良かった友人に一度また会うっていう機会にもなったんですけど、うんうん、そうなんですね、うん、なんかね、そういういろんな機会になったのかなっていう、悪いことばっかりではなくて、うん、そうですね、それ以上のいいことがあったんじゃないかと、本当そう思います、ね、思っていて、きっとこういうお話を聞いたら、うん、あの元気に、ああ私もそうなりたいと思ってくださる方がたくさんいると思うので、うんうん、はい、うん、またこういう話もどんどん発信していきたいなと思います。本当ですね、ありがたいです。本当にあの、ね、今日20年間 の、 その話とかをしてくださって、すごく励まされたなと私も思っていて、またね、あの自再建、自家再建の話とかもすごく貴重なお話を伺って、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。